学生とかいろんな人が結構ワイワイいるこうなんかとこなんですけど、ないの全然人ないですけど、12時でしましたけど、みんなこうやってやっぱりね出ないから開けてても意味ないみたいな。そうだね、自粛で何聞きますよ。おあ、逃げましたね、逃げちゃった。なんかおるな、なんか見たりとか、多分ブラブラしてる人とか多分声かけるんかな、帰った方がいいよって。多分もしかしたらそのなんかあの、はい、始まります。岡山、4月3日の時点で、感染者が7人、8人かな、そうですね、8人、それぐらい出て、あの夜の外出は禁止しろという、ことをね知事が言ってたんです、知事はね、言ってたんですけど、そうですね、あの実際、僕らもねこうやって歩いて、どんな感じなのかというのをチェック、その岡山県民とか岡山市内のその危機感っていうのをチェックしようかなということで、やっていこうかなと思います。またねこれやってるお店とかやってないお店とかいろいろあると思います。そうですね、まあ、これを見てね少しでも危機感を感じてくれたり自粛しようっていう気持ちが、伝わってくれたらいいかなと思います。今日のルートは、はい、岡山、はい、まあ、今錦町というか本町の辺にいるんですけど、そうですね、のどろ橋なんですけど、のどろ橋の、ね、これを岡山駅の方に行って、はい、でぐるっと、行こうかなと。そう、ちょっとぐるっと回って今に行って、そうですね、もうベタな場所を今日行きます。そうです、それでは始まります。はい、行きましょう。本当になんかその自粛してて今はどういう営業体制なのかっていうね、町のちょっと、まあ、相席屋さんがね、あるんですけど、まあ結構有名なね、岡山だったら西川沿いに有名な相席屋なんですけど、普段だったらもう土曜日だったら5時ぐらいまでやってるんですけど、見てください、閉まってます。まだ12時過ぎぐらいなの？そう、12時ですね。今12時なんですよ。うん。結構これいろんな店閉まってるのかもしれない。ねえ、思った以上にちょっと。そうですけど、まあこの通りがね、岡山でいう一番結構なんか、学生とかいろんな人が結構ワイワイいる、こう、なんか、とこなんですけど、見てくださいこれ、全然人いないです。ないな、全然人いないです、全く全くいないです。うん、海ちょっと冷たしみちゃって、うん、ないね。オペラ通りっていうのね、この通り。マジっすか、全然知らなかったっすか、うん、名前とゴーストタウンですよ。いないね、これ週末ですからね。もうね、週末と全然やってる居酒屋さんはありますね、なんか、なんかやってる ね、聞こえてくるんですけど、あとあの上とかビッグエコーも多分普通の時はめっちゃ明るいんですけども、自粛してんのかな、そうですね、めっちゃ明るいんですよ。暗いね、なんか。吉野家あるけど。吉野家も人いないんですよ。いるのはおるけど。バーって結構なんか3000円ぐらいで結構いろいろ飲めたりするんですけど。どうなんかな。ちょっと中は映すことはできないけど、おおよそな人数とか。あ、アルコールのあれありますね。でも、人が、あ、でもスタッフの人しかいないよ。誰もいないです。うん、スタッフの人しかいない。うわぁ。そうですよ。サイゼリアとかもあれ、もっと遅くまでやってますよね。やっとんかな、今。サイゼリアやってますね。うん。その上のカラオケとか多分、やってないですね。やってないね。自粛で。自粛ですね。うん。向こうにクラブがあるんですけど、結構ボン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 ちょっと、なんていうかね、ウーハーみたいな感じの音が鳴ってるんですけど、やっぱいるところにはいるんじゃないですか、やっぱね、あの辺とかすごい溜まってるもんね、なんかいるよね、いますね、ね、結構意外と、でも大学生ぐらい、そうなんですよ、あんまりちょっと大学生とかちょっとなんか、で休みだ、ラッキーみたいな、自分も大学生なんですけど、うん、5月まで、春休みが伸びて、うん、3ヶ月ぐらい春休みなんですよ、うん、だからちょっとなんか、浮かれちゃってて、みんなのやっぱ、ちっちゃいドンキも、本当は2時まで空いてるんですけど、12時で閉まっちゃってて。あるね。あ、ありました、ありました。
みんな熊田やっぱりね、出ないから開けてても意味ないみたいな。そうだね、自粛で行きましょうかね。東口の噴水に来ておりますが、なんかちょっと怪しげな、やってますよ、なんか変化してますよ。お、逃げました。え、でも待てよ、逃げたよ。無理だよ、回り込んで。あ、おまわりさんおるわ。おまわりさんないっすよ。あ、でも普通の少年だね、普通の少年だね。ね、びっくりしましたね。おまわりさんもいるんだ。おまわりさんもいるね。ちょっとすごい小気味感じたね。うん、なんて言いましたか。大丈夫かな、大丈夫なのか。おまわりさんもチェックしてるんですね。そうですね、考えることは一緒なんですね。うん、さっきもいろいろな飲食店の人とか、飲食店なんか見たりとか、多分ブラブラしてる人とか多分声かけるんかな、帰った方がいいよって。多分もしかしたらそのなんかあの普段はやっぱその人がいるんで、やっぱりそのキャッチの範囲とかって決められてるんですよ、確か。うん、それをちょっと多分人がいないからって言って、多分お客がいないから争奪戦になるんですよ、やっぱり。うん、だからもう角にすごいなんか勧誘みたいなのとかを多分取り締まってるんだと思うんですよ。あ、なるほど。ちょっと行ってみよう。行きましょう。え、そうですね、もっと奥まで来ますもんね、これ。なんか結構レトロだね。うん、嘘、嘘だ。いや、多分潰れてないな、閉まってるかな。閉まってます。うん、でも開いたままよね。潰れてる。ここはあの、知り合いがいるところなんですけど、あの夕方の4時から結構深夜2時まで結構やってるところなんですけど、閉まってるね。閉まっちゃってますね。もう片付けの時間だね。結構美味しいですよね、これ。とか。残念だね、閉まったりして。こことかもう明かりついてるんですけど、今やってないよね。やってないね。まあね、見てきたわけなんですけど、まあ、この駅前っていうんですかね、駅前のエリアは結構人もちょっとはいたんですよ。でも結構なんか、ちょっとなんか、ニューヨークと似たような感じの、ニューヨークは今ちょっとバイオハザード的な感じらしいんですよ。変な人とかうわーって言ったりするんですけど、ちょっと岡山もちょっとその節があって、ちょっと危険だったかなと思って。あ、なんかそのまだストレスが発散できてない人が出て、ね、ちょっとうわーっとおたけびを上げたりとか。ね、すごかった。走ってわーってしましたからね、なんかびっくりしたっす。そうだね。もう、なんだろうな。2ヶ月前の大阪を見てるような感じ。なんか、うん、大阪も2ヶ月前だったかな。今だから2月の、真ん中ぐらいかな。はいはいはい。は徐々に入ってきたから、7とか8とか、ね。この間まで岡山いなかったですもんね、感染者がね。いうことです。自粛してるとかやっぱ本当に自粛してるっていう。そうですね。本当に自粛してるんだなと思ってて、うん、本当にまあこういう動画を通じてちょっと本当にね危機感じゃないんですけど、普通だったら。にぎわってる飲み屋街がこんなに静けさになっているっていうことは、もうどれぐらいやばいかっていうのをやっぱもう一回ちょっとね、うん、考えてもらわないとね。そうだね、なと思うんで。ありがとうございます。それではまた。それでは、はい。今ちょっとめっちゃ買いがけなんですけど、パブリックスタンドが4月5日から4月12日まで臨時休業っていう。やらないってことだよ。やらない。さっき全然人いなかったからね。え、さっきはかろうじてやってたんですよ。でもなんか臨時休業らしいんですよ。一つ明かりが消えたみたいな。4時間って書いてあるんで、ジャンカーなんですけど、なんか、ジャンカーほら、ジャンカー全店、コロナの影響で、4月2日から、0時から19日。あー。なんか、やってないんだね。臨時休業で、なんか、どんどんなんか明かりがね、どんどん消えていくね。消えていきますね、ほんと、岡山から。はい、なんかおるな。なんかいますね。うん。ちょっと規制が来る人多いですね。多いな。なんか頭がちょっとコロナだからいろいろもう。やっぱストレス溜まっとんだよ。溜まってますね。ストレス。
キリストリートコーヒーよろしくお願いします。あ、でも今日早く閉まったの？いや、12時です。通常営業、通常営業してって感じです。あ、気をつけてよ。気をつけますね、警備してください。はい。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。